沖縄本島、那覇周辺で台風の方へ。火災保険で数百万、もらえるチャンス。風速35メートル超え、本当に危険です。どこに頼めばいいか不安ですよ。でも放置して、権利を捨てるのは大損です。実は火事じゃなくてもお金が出ます。理由は、台風の風災保証が最強だから。屋根が飛んだ時だけは大きな勘違い。雨どいの歪みや網戸の破れでも対象です。これプライと諦めるのが一番危ない。気になる方はプロフィールからチェックしてください。別の地域でも台風や地震などで被害に遭われた方は、プロフィールから給付金のチェックができます。